今回のキャンプ地は岐阜県恵那市にある飯路高原自然テント村に息子と私で行ってきました。野郎二人旅をお楽しみください。しばらく道中の景色を楽しんでください。素敵な赤い橋が登場しました。目的地に到着しました。受付に行ってきますね。サクサクと準備します。隣同士で別々にソロキャンプです。自宅から持ってきた寝具で車中泊をします。相棒は淡々とハンモックキャンプの準備しています。火起こしのトーチバーナーを準備しています。無事にセットできました。好物の剣先スルメを焼きます。剣先スルメにはマヨネーズ醤油と一味が最高に合いますね。相棒愛用のナイフでサクサクと切ってもらってます。料理もできたのでまったりとブランデーを飲みながら癒しに入ります。準備は大丈夫みたいですね。相棒の火起こしを見学します。かっこよくつけましたが失敗ですね。結局マッチでつけています。
功しましたね。簡単にサクサクと火をつけます。超簡単です。燃えましたね。まったりと時間が過ぎます。ドヤ顔でステーキを食べてます。さあそろそろ就寝しますね。おはようございます。いつものコーヒーブレイク。いつまで寝ているのかな。まだ寝ています。本日の朝食を作ります。ゆで卵とシャウエッセンのボイルが朝食です。ちょっと入れすぎですね。癒されたので片付けして帰ります。さあまったりと行きます。
までドライブです。ご視聴ありがとうございます。